でもすごいよパワちゃん。殺人衝動を抑えられてる魔人はとっても少ないんだよ。わしは IQ が高いからな。 IQ で決まるの？そういうの。 IQ どのくらいあるの？ 100？ 100 って高いの？私も確か100ぐらいだったけど。じゃあ120じゃん。フシさんは高いんだよね確か。134でした。わざわざ覚えてるあたり自慢に思ってそう。わしは確か500じゃったか1000。